皆さんこんにちは。11月28日 K-POP グループニュージーンズのメンバー5人が記者会見を開き、所属するハイブ傘下アドアとの専属契約を29日0時をもって解除することを発表しました。こちらは2週間前に送付した契約違反の改善を求める内容証明に対して回答がなかったからだとされており、アドアとハイブが契約を違反したために解約すること、契約解約後にも活動には障害がないだろう、私たちは契約に違反していない、違約金を払う理由が全くないと、責務を果たしていないのは事務所の方という立場を貫いたニュージーンズ。会見の中である記者がファン支局議長に言いたいことがあるかと質問すると、民事は笑みを見せながら、申し上げた通り私たちは民非人代表と一緒に良い活動をしたい、その方に別に申し上げる言葉はないと答え、メンバーたちは私たち5人はこの日からアドアとの専属契約を解除し、ハイブとアドアから離れて自由に活動を継続する予定、マネージメント義務を怠ったため仮処分申請をする必要もなく、私たちは自由に活動できると宣言し、同日夜に日本で放送されたミュージックステーションに出演したりと活動を続けています。ただこういった事態で仮処分申請をしないことは極めて異例のことで、法律の専門家の間でも注目されているようです。イ・ヒョンゴン弁護士は、記者会見で最も目立つ部分は今日午前0時を基準に契約は解約するものの訴訟はしないという部分、一般的に芸能人が専属契約解約を希望する場合、仮処分申請をすることが慣行だった。だが仮処分訴訟を進行すれば裁判所の結論が出てくるまで活動が制限される問題があったとし、続けて、前例のない方法だ、仮処分訴訟をすれば結論が出るまで動くことができない、しかし訴訟を起こさずに出ていく、こうなればアドアでニュージーンズを相手に訴訟を起こさなければならない、これは非常に賢い戦略と分析。また訴訟のない契約解除は無効という見方に対しては全く根拠のない主張として、ハイブが民非人代表との株主間契約を一方的に解約したことと比較すると、むしろニュージーンズの契約解除は十分な理由があるとし、企業法務室に勤めるある弁護士も、ハイブ側から先に訴訟を起こしてくれば対応するという戦略と見られると語っています。あるエンターテインメント専門弁護士によると、既存の仮処分申請方式ではなく新しい法的対応が試みられただけに、今後類似事例でも参考になるだろうと、新しい先例になりうるとの見方を示しているようです。一方でハイブ側が取りうる対応として、活動禁止仮処分申請があります。ただこれに乗り出してしまうと、かえって信頼関係が破綻したという主張に説得力を与える恐れがあるといいます。チョン・ソンホ弁護士は、ニュージーンズが何の法律的諮問もなく記者会見をすることはなかっただろう、もしアドアが活動禁止仮処分などをかけてくれば会社から被害を受けたという主張をより一層強調するものと見られると語ります。またハイブは損害賠償請求訴訟を提起することもでき、ノジョンオン弁護士は、帰籍自由により違約金の金額が変わる、ハイブの帰籍がたとえゼロに出ても金額があまりにも大きい場合、裁判所が裁量減刑をすることになるとしています。エンタメ訴訟専門のある弁護士も、違約金を請求するとしても全て受け取ることができるわけではない、むしろニュージーンズ側で自分たちが被害を受けたとして違約金を請求する反訴をすることもあり得る、今回の事件のように双方の意見が先鋭に分かれる場合、確定判決まで少なくとも3年から長く5年以上続くことができるとのこと。5月に民非人氏が申請した仮処分については裁判所が任用の判断を下していましたが、その際にアドアとニュージーンズ従業員の間に締結された専属契約は、ニュージーンズの芸能活動を侵害したり妨害する場合、アドアが必要な措置を取る義務を規定している。アドアが上記義務を違反する場合、ニュージーンズは専属契約を解除することもあり得ると記してあったことから、アドアがきちんと所属事務所としての責務を果たしていたかが法律上の大きなポイントとなるようです。さてこの騒動の背景には、今年4月から続くアドアの元代表民非人氏と親会社ハイブとの経営をめぐる対立があります。アドアの代表権をめぐる争いや、ニュージーンズメンバーへのいじめ疑惑についての国会ヒアリングなど、さまざまな出来事を経て、ついに民非人氏は11月20日にアドアを去りました。ニュージーンズメンバーは彼女の後を追って退所する選択をした形となったようです。しかしメンバーたちの今後には3つの大きなハードルが待ち受けているといいます。
1つ目に専属契約解除の無効性、有効性、2つ目に係争長期化の可能性、3つ目にアドアを離れた場合のニュージーンズという名称の使用権、この3点をニュージーンズはクリアできるのかが今後の大きな課題となっていますが、まずは契約について見てみましょう。ニュージーンズメンバーとアドアの契約は現時点でまだ3年から5年ほど残っていると考えられます。というのも2022年7月にデビューしたニュージーンズの契約期間がまだ2年ほどしか経過していないのです。韓国では芸能人とプロダクションとの契約は最長で7年とされているため、契約は2027年から2029年まで残っていると考えられます。今回5人はこの契約を解除したものの、当然ながらアドアはこれを簡単には受け入れませんでした。実際アドア側は専属契約が有効であると主張しています。もしニュージーンズがこの契約解除を強行すれば、アドアが違約金を要求する可能性も出てきます。5人は会見で違約金が発生しないことも主張しましたが、300億円とも600億円とも言われる違約金が発生するといった見方もあるようです。そして次のハードルとして、この専属契約解除をめぐる争いが長期化することが挙げられます。両者の対立が続く限り、専属契約解除の有効性が裁判で争われる可能性が高く、その場合最短でも1年弱は解決しないと予想されます。韓国芸能界ではタレント側が専属契約の解除を求める訴えを起こすことが珍しくありません。過去には東方神起やからエクソなどのケースが注目されていましたが、それ以降もしばしば対立が起きています。そして最後にグループ名の問題です。たとえ5人でアドアを離れたとしても、グループ名のニュージーンズが使えなくなる可能性があります。なぜならこの名前はアドアが商標を取得しているからです。しかし会見でもメンバーは名前を使えるように努力すると述べており、グループ名を捨てる意思は今のところ見られません。これまでのケースを踏まえれば、契約期間中にその解除を求めた場合にメンバーたちが従来のグループ名で活動を続けたというケースはありません。東方神起を離れた3人も JYJ として活動してきました。しかし契約が満了した後にグループ名を変更して活動を続けるケースはあります。例えばスーパーノバやハイライト、ビビジがそうで、またガットセブンのように旧所属プロダクションにグループ名の使用を許されるといったケースもありました。さてここまでこじれてしまった状況を考えると、おそらくメンバー5人がアドアに戻る可能性は極めて低いと考えられますし、やはり今後はすでにアドアを離れたミンヒジン氏と合流すると考えられます。その際に懸念されるのはこのトラブルによって生じる活動休止期間です。裁判となれば短くても1年弱の時間がかかる可能性があり、音楽が流行文化であることを考えれば小さくないダメージとなることは確実です。そして前述したようにニュージーンズというグループ名の使用権も大きな問題となります。韓国や日本の芸能プロダクションにとって知的財産は事業の根幹とも言えます。なのでアドアがこれを簡単に手放すとは考えにくいでしょう。これは単に一つのグループの問題ではなく、プロダクション主導で発展してきた韓国のグループアイドル文化の基盤にも関わる話です。グループアイドルはロックバンドなどとは異なり、芸能プロダクション主導だからこそ発展してきた文化でもあるのです。ここで簡単に商標を手放すことになれば、今後のアイドル文化が瓦解することにもつながりかねないでしょう。ただ商標とはいうものの、その商品は人間たちであり、その人権や尊厳は十分に尊重されなければなりません。以上を踏まえると、そこで求められるのはグループアイドル文化の維持とタレントの尊厳の両立となります。韓国芸能界はグローバル展開することで日本よりも多くの法整備が整えられており、芸能人の人権が守られやすい環境が整いつつあります。それでも日本よりもトラブルが目立つのはタレントが声を上げやすい環境が整っているからです。また外国人も多く活動しており、ニュージーンズで言えばハニはオーストラリアとベトナムの二重国籍で、ダニエルはオーストラリアと韓国の二重国籍です。こうした場合、旧来的な韓国特有の文化は全く通用しないことになります。今回のトラブルは国際的な人材獲得競争の結果とも言えるでしょう。そして今後注目される論点として、芸能プロダクションとタレントとの関係性をどうするのかということが挙げられます。例えばアメリカではタレント個人の立場を重視した結果、エージェントがプロダクション機能を持つことが禁止されており、つまりアメリカには芸能プロダクションは存在しないのです。これはタレントの搾取やプロダクションの利益相反を回避するためのもので、グループアイドルがアメリカで多く生まれないのも
こういった背景があるからです。韓国の芸能プロダクションは従来の芸能プロダクション性を維持したまま、2000年代後半以降急速にタレントの地位向上を行政主導で行ってきました。日本よりも10年ほど早く公正取引委員会も動いています。これはポピュラーなコンテンツが韓国の基幹産業であり同時にグローバル産業であるとする自覚がそうさせたものでした。しかしそれでも昨年の 50-50 に続いてニュージーンズの問題までもが生じてしまい、しかもその過程ではハイブとアドア幹部による非常に感情的な争いもありました。今回のニュージーンズの契約解除問題は表面的には1グループの契約トラブルに見えますが、その根にあるのはより構造的な課題のようです。グループアイドルという商品性とその担い手である若いアーティストたちの人権や尊厳をどう両立させていくのか、これは韓国のみならず同様の構造を持つ日本の芸能界にも大きな示唆を与えると見られているようです。長らく続いているお家騒動でしたが、ニュージーンズの今回の契約解除は一つの転機となりそうですね。その一方でハイブの上場について韓国の金融監督当局が調査しているといいます。ハイブは2020年に上場していますが、その過程で私募ファンドと結んだ契約について金融監督院が資本市場法違反の可能性がなかったかを調査しているとのこと。ファン議長は上場当時ハイブの持ち分を保有する私募ファンドと IPO 関連で契約を結んだ後、彼らから投資債機の一部を受け取る契約も結んだといいます。この契約は当時投資家に公開されず最近になって知られることになりました。ファンドは上場初日から保有株を大量売却し、ファン議長はファンドから売却益の一部として約4000億ウォンを受け取ったとみられています。ハイブの最大株主である議長は IPO 当時規定により保有株の売買ができませんでした。金融監督院はこのような契約が正当なのか、証券申告書にこのような内容を記載しなかったことに法的責任があるのかなどを調べているといいます。金融監督院の関係者は私募ファンドと結んだ契約について珍しいこととして、先例などを見て法的責任はないか、株主間に利益を分けることにしたのが投資家にどれほど大きな影響を及ぼすかなどを検討するとしており、また株主間契約を公開しないことが投資家保護次元で適切なのかを調べる。ハイブが私募ファンドに先立って持ち分を保有していた株主には上場計画がないと言ったと知られているが、事実ならばどんな意図があったのかも見るとしています。当局の動きについてハイブは上場準備過程で上場主管者らに該当株主間契約を提供した経緯があり、上場主管者らもまた上場関連法令により該当株主間契約を検討した、これと関連して上場過程で当社が関連法令に違反した事項はないと判断していると主張しているようです。ニュージーンズの今後にも注目が集まる中で、今後のハイブに関してもまだまだ話題がつきそうにありませんね。最後までご視聴いただきありがとうございました。コメントを残してくださると嬉しいです。チャンネル登録、高評価もぜひお願いします。それではまた。